シャローシラジオサニーデーフライデー。この番組は国内海外問わず放浪が大好きな国際派シャローシ DJ のポッドキャストです。明日から週末だとウキウキするような、そんな昼下がりの金曜日の気持ちになれるトーク番組を作っていきます。番組へのメッセージ、ご意見、ご感想、番組で取り上げてもらいたいトピックなどなど、どしどし応募しております。どうですか、ちょっと私が今語ってきた中で、なんか思い当たることとかなんかありますか？そうですね、まあ僕今まで働いたことがあるのは、一番まあ、メジャーな対抗型レイアウトと、はい、あとは、背面型レイアウト。これはアルバイトで、はい、コールセンターの仕事をしてるときにはなんか背面型レイアウトになってて、はあはあ、で背面型でなおかつあのブース型レイアウトだった。おー、でこのブース型のこの、まあ、ついたてがついてたのよ。おでこれはまあコールセンターだからかもしれないけど、隣の人の話し声がまああまり聞こえないっていうのがメリットとしてあったかなとは思いますね。はいはいはい。もうすごい良かった、ま、このやっぱ集中できる、ブース型レイアウトは。そうだね、かなり集中できるし、うん、電話の声にすごく集中できる。ああなるほどね。うん、あるよね。こう普段仕事しながらなんか電話しててすごい大事なこと言ってんのに、なんか他のなんか部署の人たちがなんか大きな声で喋り始めて、そっちに行っちゃうとか、うん、そうそうそう、あるある、うん、やべえそこ聞き逃しちゃったからもう一回聞かなきゃダメだみたいなね、とこで集中できなかったんですよね。そう、なんか 声小さいお客さんとかね、と喋ってる時になんか周りが騒がしかったりするとちょっとこう話しづらくなったりするよね、うん、あそうだね。これそういう時も電話機を持ってね、椅子の中にね、机の下に隠れるみたいなことをたまにやってるね。何その周りがうるさいから。そう、周りうるさいからちょっと、うん、静かにしてくださいアピールを込めて、うん、電話を持ってね、椅子の中に隠れる。周りの音ちょっとボリューム下げてくれよみたいな、下げてくれよアピールをしてます。あーなるほどね。はい、そうだね、なるほど。やっぱコールセンターとかそうやって本当にお客さんからかかってきた言葉に対して失礼がないような形で話さなきゃいけない、うん、そういうブース型っていうのは他の騒音も防げるという意味でとても重要なのかなっていうところが、はい、そう、うん、あとねこのねパーテーションがね防音っていう、はい、使い方以外に、はいはい、マニュアルを貼り付けられるの、ここに。おうおう、紙をここにこう貼っとけるからさ、画鋲で、はいはい、それがすごい便利だったかな。あはいはいはい。結構、あ、ごめんね、なんか、メモ帳とかさ、あと、なんかデスク周りでメモしておけるところって、まあ、デスクの下か、はい、それか、こう、パソコンの画面の横ちょっとかぐらいしか普通はないけれども、はいはい。この、ブース型レイアウトだと、この、壁中になんかいろんなもの貼ったりできるから、ああ。すごいね、仕事しやすかったよ。ああ、なるほどね。その机だけじゃなくて、うん、その壁とかにそういうちっちゃい書類とか置いとければちょっと整理整頓しながら仕事できるみたいな。そうそうそう。ああなるほどね。うん、はいはいはい。なんかただ、ね、汚れるけどね、かなり。あ、何その壁が？壁が結構汚れやすいから、ああこまめに掃除をしないといけないっていうのはありましたね。ああはいはいはい、それあるよね。なんかうん、オフィスワークでもさ、なんかこの書類、うん、本当はプレッターかけて捨ててもいいのかなっていうものあるけどさ、でもなんか大事なものだからちょっと捨てにくいからちょっと置いとくみたいな書類とかあって、うん、それがちょっと積み重なっていっちゃうとすごい邪魔になってみたいな、
整理しにくくてみたいなのがあると思うんだけど、そういうね、壁に貼るっていうことによって、その小スペースというか、うんうん、そういうところにもこう役立つという意味でもあるのかもしれないですね。そうですね。まあでも逆にね、ちょっとこう、ごちゃごちゃしやすくはなるけどね。うん、はいはいはい。そうだね。うん、いやー、僕もね、このレイアウトをね、まあ、6つ今日取り上げて、あ、こんだけレイアウトあるんだなって思ってたんですけれども、うん、で、僕がね、このお話、オフィスレイアウトの話でとても皆さんにお伝えしたいのは、まあ、経営者の方とかにお伝えしたいのは、うん、やっぱりこのレイアウトっていうのは、はい、その、ただ単になんかこう見栄えとか、入ってきた、お客さんが入ってきた時のなんかインパクトとか、うん、イメージとか、うん、なんか私はこういうデザインが好きっていう形で決めては欲しくないっていうのが思ってて、はい、本当にこのオフィスのこう机の配置だったりとか、動線がどんな風にあるからこういう机を配置するとか、そういうところっていうのは、はい、その従業員さんのモチベーションとか、そのストレスの軽減にもつながるんだよってところを今日はね、ちょっと皆さんにこうちょっと意識してほしいなと思ってちょっと話したんですよ。はいはい。例えば、ね、従業員さんの中でこう物事に集中できる、タイプ、この逆に言うと集中できない要因、はい、ストレス要因は何なのかっていうところをいろんな人に聞いてみると、うん、この労働衛生調査みたいなのがいろいろあるんですけども、はいはい、その人によってそのこんな環境だと集中できないっていうのがいろいろあって、例えば、うん、その騒音とか音、うんが影響して仕事に集中できないパターン、はい、例えばこううるさ、さっきの電話の音がうるさいから集中できないっていう人もいれば、はい、逆に言うと全く無音、シーンとしてる中で仕事が、はい、集中できない、はい、うん、っていう人が中にはいて、そういう耳の音に関するストレスを感じて仕事ができない人も人間には中にはいると、うん、あともう人では、まあ、目のストレス、例えばその、はい、まあ、人から見られてる、仕事してるときに見られてて集中できないとか、あとその管理職とか課長、部長とかからの、まあ、こういうプレッシャーで仕事に集中できないとか、そういうところで、集中できなくてストレスが溜まってしまう方もいらっしゃると。はい。はい、あとコミュニケーション、話せないことによるストレス。はい。はい、なんか近くに同僚がいたりとか、話しやすい部下がいたら、まあいいんですけれども、例えば、はい、隣が本当に自分の上司で話しにくいとか、その自分の目の前の島型レイアウトの前の人がもうなんか出向してきた社員さんで、はい、とか、あと全く業務に関係ない部署の人が座ってたりとかして、はい、仕事の関係上だと話しやすいんですけども、そういうのが話しにくいから、うん、もうコミュニケーションできなくてストレス溜まっちゃうとか、うん、そういう方がいたりとか、はい、いろんなストレスを感じるパターンがあるので、はい、こういうオフィスレイアウトを作ることによって、その従業員さんがどういうことでストレスを感じてしまって、どういうことでストレスをどういうことを軽減させるためにこういうレイアウトを作んなきゃいけないんだなっていう、この重要性をちょっと知っていただきたいなっていうのはあるんですよね。はい、はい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 、ねえ、まあ、入社してきてね、すぐレイアウトが席替え、その本人通り、本人の希望通りに行くわけじゃなくて、はい、ね、毎回いつもなんか、なんですか、コピー機から遠いところに配置されてるとか分かんないけど、はい、なんか入り口の方で寒いとか、なんかいろんな方で、うん、そこでそれはもう仕方ないじゃんって、もう従業員さんの方が逆に泣き寝入りっていうか諦めちゃうってことあると思うんですけど、うん、はい、逆にそういうところはなんかそれはもう当たり前っていう感覚じゃなくて、いや、それはその人が感じるストレスだから、そんな払拭していきましょうよ、早めに会社側を感じ取ってみましょうよ、それが本人さん働きやすいとか生産性高める大事なとこなんじゃないかなって僕は思ってまして、はいはい、そういうところを皆さんは意識されてるのかな、このレイアウト、このいろんな事務所とかでこう仕事されてるときにちょっと意識してほしいなっていうのを思うんですよね。はいはい、そうですね。まあなんかあんまりこうここまで考えてる余裕がないよっていう人もなんかもしかしたら多いのかもしれないけれどね。はい。でもちゃんと考えれば仕事の効率ってきっと上がってくるかなと思うので、うん、ぜひちょっとこう気にしてね、
レイアウト考えてほしいなと、うん、でまあでもなかなか難しい部分はあるだろうなと、まあ、あの面積の問題があったりしてね、こういう配置しかそもそもできないよっていうケースもあったりするのかなとは思うけどね。はい、はい、そうだね。まあその会社のね、まあ、うん、どうぞ。うん、ああどうぞどうぞ、ごめんなさい。まあ、会社のね規模によってはやっぱりそのレイアウトを、そんなね、いきなりブースがレイアウトにしてしましょうって言ってできるわけじゃないと思うから、はい、できる範囲で、うちの会社でできる範囲でこういうレイアウトにしなきゃいけないよなっていうこともあったりとか、うん、やっぱりその従業員さんの気持ちを汲み取って定期的にこう席替えをするとか、うん、そういうのはすごい大事なことなのかなって思うんですよね。ああ、うん、そうですね、席替えはいいよね、うん、気分がリフレッシュされるし、そうそう、うん、なんかこう隣の人がやってる業務ってなんとなく分かってるけど、隣じゃない人の業務って分かんなかったりするじゃん。はい。だから席替えすることによってさ、なんかこう自分の視野が広がるよね。うん、あ、そうそうそう。そうなんだよね。例えば動線がさ、動線っていうのはその入り口、会社の入り口があって、例えばなんか うん、ロッカーとかコピー機行くときに普通人が通るような道を動線って、まあ皆さんここでは言うんですけども。はい、そのよく皆さんが通ってる動線の、例えば、うん、動線のところから見える、パソコンが見える人とかにする人とかだったら、まあ、常にこう見える、はい、見られてる位置だから、この人何してるんだろうって分かるんだけども、そこの動線に配置されてないような、はい、ちょっとその向かい合わせに座ってる人とかだったら、普段背中側を取られることがないから、はい、この人が 何の仕事してるかっていうのが、やっぱ分からないと、はい、そういう状態に置いてしまうと、その人もやっぱり、普段こうやって誰かが見られてることがないっていうことで仕事の方もいらっしゃると思うんですよ。はいはい、うん、そういうのはないように定期的に常にその動線を意識して、このからここが通るから、この席替えするときには前こっち側だった人が今度は動線側の方に移動しましょうよとか、そういうところは意識して配置しないと、うん、そういう怠ける社員が出てくるんじゃないかなっていうのを思ったりするんですよね。そうはね、まあなんかこう同じところに居続けるよりも、まあ確かにこう席替えすることによってね、なんか気持ちが切り替わったりとか、するから、やっぱり席替えってあった方がいいよね。うん、そうそうそう、それはありますね。はいはい、まあこういう席替えとかもやっぱりこうなんですかね、上司とか年齢層が高い方っていうのが恣意的にね、こう、まあ、ここは私の位置だから君はちょっと下座の方に座ってくださいみたいな、うん、恣意的なところもあると思うんだけど、ここはもう全体的に話し合って、うん、ちょっと、まあ、じゅんぐりローテーションしていくっていう形もいいのかなと思ったりとか、うん、うん、なんか常に皆さんがいろんな位置で働くことによって会社の透明性をこう高めていくのにもすごい大事なのかなと思うので、こういうレイアウトってとても大事なのかなと、はい、と思うんですよね。はいはい、うん、まああと結構特定の位置の人がなんか損って言ったらなんかあれだけど、例えばさ、ファックス機の近くに、はい、いる人っていつもファックスを取りに行ってたりとか、あなんかこう来たファックスを届けたりとか、なんか DM のファックスを破棄したりとかっていうのをファックス機の近くにある人が結構やってたりとかさ、はいはい、だからそういうのはこう定期的にシャッフルしてあげないとやっぱ不公平かなと思うし、うん、まあちょっとこれ逆のパターンで、今ね僕の席の近くにちょっとまあ台があるんですけれども、はい、お客様からのお中元のお菓子とか誰かが旅行に行ったお土産のお菓子とかを、まあ、そこで置いといてみんな自由に食べていいよスペースが僕のすぐ近くにあるんですよ、はい、ちょっとこれもねちょっと不公平かなっていう感じがするので何それ、手を伸ばしたらそいつだけ食っちゃうんじゃないか。そうなんかね、俺やっぱ菓子食いすぎだなっていうふうに思ってて、あ、はい、まあちょっとそういう不公平もあるから、
まあそういうのもちょっと適宜シャッフルしてね、あげると良いかなと思います。あ、なるほどね。まあ、そういうところの不幸不正っていうか、まあ、仕事しながらこうやってなんかね、お菓子食べるようなそういう雑談の時間みたいなすごい大事だと思うんですけど、なかなかね、はい、遠い位置からそういうお菓子を取りに行くっていうのはなかなか仕事してしながらだとちょっと取りにくいなって思う会社従業員さんもいるだろうから、はい、そういうね、あの配置転換っていうか位置を変えていくっていうのはすごい大事なことなのかなって思ったりしますよね。はい、まあ、あとなんかこうよく使われる動線の近くに座ってると、はい、まあ、あの分かりやすく言うと交通量が多い、あのエリアにさ座ってるとさ、はい、いろんな人からめっちゃ話しかけられるじゃん。うん、そうだね。僕、あの税理士の人たちとか行政書士の人たちとか、はい、社労士チーム以外の人とみんな一緒のエリアで、みんな一緒のフロアでこう働いてるんですけれども、はい、あの他部署の人が、うん、まあ、社労士にこれ聞かないとみたいなやつでこう、うん、話しかけてくると、やっぱりその交通量が多い、あの席にいる人にやっぱり質問が集中しちゃってるから、はいはいはい、うん、まあなんかその人の負担も結構多くなるのかなっていうふうに思うので、うん、そうだね。まあ席によってね、やっぱファックス機が近いとか、あの交通量が多いとか、うん、お菓子が近いとか、うん、なんかまあいろいろあるんで、まあなんかやっぱりね、適宜シャッフルして言えると、うん、ああシャッフルするといいのかなとは思います。ああそうだね。こうね、こう皆さんが仕事してるときになんか誰どこが話しかけやすいかっていうと、やっぱりこう通りかかりの人とか、ちょっと目についた仕事してる人に話しかけやすいっていうのがあるから、そうなるとね、うん、さっきの交通量が多いところにそういう仕事がだんだんと溜まってきちゃったりとか、話しかけられて仕事がこう途中でストップしちゃったりとかっていうのはやっぱあると思うからね。はい、そういうのを意識してこう動線を作っていって、机の配置もこう意識するみたいなのはすごい大事なのかなっていうのは思います。はい、いかがでしたでしょうか。次回もこのお話の続編をお送りいたします。魅力的なお話たっぷりです。お楽しみに。社労士ラジオサニーデイフライデー、 DJ の田村陽太でした。それでは次回もリスナーの皆様のお耳にかかれることを楽しみにしております。いってらっしゃい。